これは購入したパプリカ、黄色いパプリカの苗だったんですが、3年はこれ生きているんですね。4年目になるのかどうか分かりませんが、こんな枝のところにコブみたいなのができてますでしょ。それでここに実がついていて、つぼみもできてきていますが、今一番大きい2つを収穫したんですよ。かなり無施肥栽培では大きなパプリカ、ピーマンですよね。パプリカはピーマンという意味ですね。まあこれいつまで生きてるのかずっと放っておくつもりなんですが、ここに植わっているのは銀バナナ2株ですが、その近くにですね、穴を掘って差し込んでおいただけなんです。まあ、普通ですと1年ごとに苗を買ったり、あるいは自分で発種して育苗したりすると思うんですが、これはこの枝の節のところに全部コブみたいなものができてて、よほど古い苗木なんだろうというのは分かりますよね。まあただ放っておいてこうできるわけですから、儲けものといった感じですね。